インカ帝国末裔の音楽編にお越しいただきありがとうございます。私たちは静岡県東部でフォルクローレを演奏しているアマチュアバンドミルカミルカと申します。フォルクローレとはどんな音楽なのかと申しますと、南米にあるアンデス山脈あたり、大まかに言うと昔インカ帝国のあった地域でインカ帝国が成立するはるか前から現在まで人々の生活の一部として奏でられている音楽です。ただいま演奏したのはフォルクローレで最も有名な曲「コンドルは飛んでゆく」でした。1970年代にサイモン&ガーファンクルで有名になりましたが、もともとはペルーで作曲されたオペラの中の一曲です。今日はアンデス地方のさまざまな楽器や文化を少しだけ紹介しながらアンデスの音楽を演奏させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。それでは早速次の曲に参りたいと思います。エンクエントロスという曲で、題名の意味は出会い。皆様との出会いに感謝して演奏させていただきます。
ただいまの曲はですね、エンクエントロス、日本名で出会いという曲演奏させていただきました。実はこの曲はですね、もちろんボリビアの方で作られた曲なんですけれど、日本とちょっとだけ関わりがあります。実は作曲した方がですね、日系2世のホルフェ・コブリさんという方が、オスカル・コルトバという方と、共同で作った曲です。現地ではもちろん、日本でも大変人気のある曲なんですけれど、人気があるといってもですね、こういう曲やってるグループではなかなか知らないかと思うんですけれど、とっても素敵な曲だと思います。ところで今、メロディーを吹いてた、楽器がですね、サンポーニャとケーナという楽器です。で、ここでちょっと簡単に、楽器紹介をさせていただきます。まずじゃあ、ケーナをお願いいたします。皆さんアンデルソン楽と聞くと真っ先にこのケーナを思い浮かべるのではないかと思います。構造はこれとても簡単で、竹などの筒に指穴を開けてこの吹き口のところを U 字型に斜めに削っただけのとても単純な構造です。これは一番多く使われる最低音がソの笛です。ソは五線譜の下から2番目の音です。そこからだいたい高い方に約3オクターブぐらいカバーできるとても高音の楽器です。この最低音のソの他に、大きいのから小さいのまでさまざまな種類があって、また呼び名も変わっています。この笛の起源はとても古くて、インカ帝国以前の遺跡からも出土されています。原型は人や動物の骨などで作られたものが多く、指穴の数も定まっていなかったようです。しかしこの形になったのはごく近年のことで、現在では西洋音楽に合わせた改造がされ、材質もこの竹などの他に硬い木材だとかプラスチック、それから最近では金属なども使われています。その改造とともに幅広くとても豊かな表現力を持った楽器になってきています。それは上手な人が吹けばの話なんですけど、そのためにジャンルを超えて今では幅広く使われるようになってきています。しかしその表現力と引き換えに楽器としての民族性というのはどんどん失われていっているような気がします。以上、ケーナです。それではサンポーニャの、説明よろしくお願いいたします。はい、サンポーニャの説明です。これがサンポーニャという楽器なんですね。音楽に詳しい人はパンフルートというと分かるかもしれません。笛の中でも非常に原始的な楽器で、片方が閉じてるんですね。昔コーラの瓶を吹くとゴーとかなって遊んだ人いるんじゃないかと思いますけど、原理的にはそれと全く一緒です。ちょっとこうかすれた風のような音がします。サンポーニャでした。ありがとうございます。こちらの方も大きな楽器もあるんですね。サンポーニャ一本一本長さによって音が決まるので、低い音を出すときにはこういうトヨスというこういうふうな長い楽器になります。こんな感じでちょっと息が切れるようなね楽器です。サンポーニャでした。3曲目に移る前に、私たちの演奏は黙って聴いていても面白くないので、一緒に皆さんと手拍子なんかして楽しめたらと思います。まずはちょっと肩慣らしで手を上に上げてブラブラブラ、はい、そこから手拍子いきますよ。手拍子の練習です。ピッパン手がすかなは手がすかに手がすかなは手がすかにはい、ありがとうございます。次はこの花祭りという曲をやります。
皆さんどうもありがとうございました。日本でも有名な曲「花祭り」でした。さて今の曲でウクレレみたいな大きさのチャラチャラした楽器が目立ったと思いますが、これはチャランゴという楽器です。では楽器紹介をお願いします。はい、今ご紹介ありましたけど、ちょうどウクレレのような大きさチャランゴですけれども、これね実はウクレレと全く同じチューニング調弦なんですね。上からソドミラにさらにもう一本ミがついてるんです。これが、それでしかも各コースが2本ずつ復弦なんですね。ですから、5コースの復弦で10本の弦が張ってあります。今でこそね、こういうふうに、木彫りでね、木を彫ったボディを使ってるんですけれどもこれ何だか分かりますでしょうかね。見えますか。これねアルマジロなんです。アルマジロの甲羅なんですね。インカ帝国にスペイン人がやってきた時にスペイン人が持ち込んだ弦楽器を真似て、アルマジロの甲羅を使って、作った、ということで今でも作られています。ただ今、ワシントン条約でねもう入ってきませんけれどもね、こういうような感じでこんな音がします。チャランゴです。ありがとうございました。では次じゃないですね。次にギターをお願いします。はい、ついでのギターですけれど、見慣れない楽器がねたくさん並んでいる中、皆さんご存知の、普通のクラシックギターですね。年配の方でしたら、ね、触ったことあるとか、若い人でしたら例えばエレキギターとかね、フォークギター、特に、例えば年配の方ですと懐かしい、例えばこんなのね一生懸命練習したんじゃないかなと思うんですけど、練習したことある人結構いますね。家にまだギターが眠ってますね。きっと引っ張り出してぜひやってください。あと例えばもう少し年配の方でしたら本当にね、間違えましたこんなのね古賀正夫先生がね、先生と言っちゃいましたけれど、ギター結構流行ったかと思います。フォルクロールでは大体こういうクラシックギターを使っているような形になってます。クラシックギターでした。さてフォルクローレで有名なのは最初に演奏した「コンドルが飛んでいく」と今の「花祭り」なんですけれども、他にもフォルクローレが原曲というものがたくさんあります。次の曲をご存知の方も多いと思います。もしよかったら一緒に歌ってみてください。
この曲は西田幸子さんや荻野目洋子さん、古くはザ・ピーナッツも歌っていたコーヒールンバです。聞いたことあった人？よかったです。もともとはモリエントカフェ、コーヒー豆を弾きながらというベネズエラの曲なのですが、実はルンバではなく、蘭の花を意味するオルキデアというリズムなのです。ベネズエラの曲ですから、もちろん歌詞に出てくるアラブの偉いお坊さんというのは全く関係ありません。遠い国の曲ですので、都合のいいように変えられてしまったようですね。